ナックルのショートコントセミナー。はい、今日はコミュニケーション能力のセミナーご清聴ありがとうございました。質疑応答に移りたいと思います。質問ある方挙手でお願いいたします。はい、そこの方どうぞ。ありがとうございました。どうした先生がですね、家庭の大事家庭大事にしてることね。家庭大事にしてることは人の話をよく聞くことです。奥さんの話とか子供の話をよく聞くということ、ここが大事かなと思います。はい、次の方どうぞ。はい、先生はね、小さい頃からもうコミュニケーション能力について意識し始めてました。はい、次の方どうぞ。はい、はい、生まれた時から先生はね、コミュニケーション能力高かったんで、今から頑張ったらね、もう無理かなと思います。コミュニケーション能力低くナックル。